最強の豆知識、くしゃみで飛ぶ唾は何キロ出てる？もともとくしゃみの速度は360キロで新幹線より速いと信じられてたけど、実は実測値ではなく推測値だったみたいで、最先端の空気の速度を測定できる装置で再測定してみたところ、瞬間最大速度は約60キロだったことが判明。くしゃみした後 0.02 秒で最大速度に到達して、それ以降は極端に遅くなるんだって。そしてくしゃみの飛距離は2から3メートル程度と考えられてたけど、唾が無散すると7から8メートルに達するらしい。結果としては新幹線より速くないけど自動車くらいは出てるってことだったね。最強の豆知識でしょ。